最後はね、はい、一つ面白いのがあるの、うん、予備ということで7月21日の、うん、体験談のテキストが、はい、1枚だけほら、うん、懐かしのテキストが入ってまして、うんうんうん、これがねなんか面白かったらしいの、うん、これをちょっと最後やりたいなと、うんはいはい、これ何のあれかな体験談だろう、うん、さあ一回行ってみましょう。ミオさんの体験談、うん、最後にミオさんの体験談を、うん、2人ともセリフやりましょう。一つずつ。わかりました。わかりました。やって終わりましょう。まずはじゃあ、リーチからということで読んであげてください。はい。お願いします。あ、ここだけ読むんですね。はい、これだけ。最後の決め台詞だけ、お互い読みますので。わかりました。じゃあ、いきます。メイク変えてみたんやけど、わかる、はい、と、制服のまま自分撮りをして、彼に送信すると、数分後、彼から電話が。電話中ずっと、うん、うんと優しく聞いてくれていた彼が、切り際に、じゃあ来月いっぱいキスして確認させてな、と、付き合って2ヶ月半、まだ数回しかキスしたことがなかったので、その言葉だけでもかなりドキドキ。思いがけない返答に、え、いや、まあ、と、ろくに喋れずにいると。多分、その口ぶりやったら、キスだけじゃ済まんと思うけど、ごめんな。振りが雑やな。関西弁やん、ちょっと。いや、これ、キュンジにするやつ。え、これ、本当ですか、スタッフさんが、この部分、前田さん、かっこよくて、キュンジにしそうになった部分です。そんな回ありましたっけ？あったのかな？思い出せないけど、ちょっと、もう一回やって、そうですね。この、ちょっと前から、ちょっと。付き合った、じゃあ来月、いっぱいキスして確認させてな、と、付き合って2ヶ月半、まだ数回しかキスしたことがなかったので、その言葉だけでもかなりドキドキ。思いがけない返答に、え、いや、まあ、とろくに喋れずにいると。多分、その唇やったら、キスだけじゃ済まんようになると思うけど、ごめんな。これかな、これかな、本当に。本当にこれかな。急死にしそうになった。俺がもう、キュンジにしそうになったよ。